皆さんどうもこんにちは。台風の風のようにみんなの心を突き動かす、台風の雨のようにみんなの心に浸透する。どうも心のハリケーンマスゲンです。はい、台風21号恐ろしかったですね。琵琶湖とんでもないことになっております。この目でこのクリックリなこの可愛いお目目で琵琶湖の姿見ていきたいと思います。それじゃあ行きましょう。 Here we go。 嘘マジこれこれどうなってる？水やんな。水やな。うわすっげえなこれ。誰も釣りしてない。誰も釣りしてない。マジか。こんな濁んねや。めっちゃ濁ってる。今日釣りにならん可能性あるぞ。どうするこれ濁りすぎやな。ちょっとさすがに移動するか。移動します。はい、少し移動してまいりました。ここもすごいな。ちょっとね調べたところプラス62センチってことやったんで、水位が標準水位からプラス62センチで、確かマイナス20センチとかやったかな。マイナス20とかやったんで、確か雨降る前は。それを考えるとプラス80センチか。この辺もほんまは浜で、普通にもっと向こうまでね砂浜が見えてるはずなんですけど、全然地形が違うというかもう別の場所やね。バイブレーション巻いていきます。で濁り的には釣れる濁り方釣れる濁り方してるね。今投げておりますのは TN70 ですね。あれただベイトおらんな。ちょっと太陽出るんはちゃうってな。太陽出るんはちゃうって。太陽出る前に1匹釣らせてや。じゃあ出てもいいから40ぐらいのよポリポリしたバス釣らしてや。おる。これなんや。おる。ベイトおるぞ。うわすごい。バスの群れや。小バスの群れ見えちゃった。小バスの群れ多分30匹ぐらいおった。こんぐらいの十何センチかのスクール。やっぱ小さい魚はもう怖いもの知らずで岸寄りすんねんな。はい、ちょっと昼飯食べて移動してまいりました。さすが台風さんおりましたね。すっごいことになってる。このトイレも屋根吹き飛ばされてますね。うわすっごいなぎ倒されてる。濁ってるね。うわ濁ってるねこれ。この濁りはないか。ちょっとクリアウォーター探して移動します。すごいわこれ。この辺ずーっと砂浜よ皆さん。この辺ずっとめっちゃ濁ってるやんここで。
この辺川の河口になってて、ちょっと濁りすぎてますね。スピナーベイト巻く？釣れる確率すっごい少ないよ、これ。スピナーベイト巻いても。やばい。どんどん濁ってってるよな、絶対。バッスンがまだ口使いそうな濁りの場所探していこう。これはやばいわ、まだ。移動します。はい、ちょっと移動してまいりました。いやー、ここも結構濁ってるね。見て見て、ほら、おなじみの取水塔があんなに肩まで使って、濁りすぎやね。あかんわ。移動しようか。やっぱここしかないよね。朝はいいぐらいの濁り方やったけどな。濁り入ってもだかな。どうやろう。北湖西岸大綿なのか、それとも場所によってはまだまだいけるのか、どうなるか楽しみやね。うわ、終わったかもな。こんな濁ってなかったもんな。終わったな、多分これ。北湖終わったやな。朝より濁ってるな、これ。デラクーとかどうやろ。ピチャピチャしてるのあれなんやろ。あ、今の怪しかった。当たりか。釣れてもええけどな、コバスかなんかやってることあってんにやったらさ、このデラクの2分の1で。おっしゃ、来たー。よっしゃーやったー。来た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 。バラすなよ、バラすなよ。欲しい欲しい欲しい、お前が欲しい。頼む。このどちゃ濁り。何これ。ハッスン、ハッスンかよ。まあまあなハッスン。いいサイズのハッスンかい。うわー、バッスンや思た。ハッスンかよ、これピチャピチャしてた。ハッスンはポジティブやもんな。アグレッシブやからな、ハッスン。じゃあさっきからコツコツやってたのあれ多分当たりやな。ハッスンはポジティブやからな。増水したとかもう関係あらへんからな。ベイトがいる方、ベイトがいる方。TN70 行こう。おっしゃ、欲しい欲しい欲しい。おお、何。ハッスンや、またここハッスンすごいな。元気やわ。バッスンも見習ってほしいわ、ハッスンのこと。こんな増水して、こんなプラス80センチぐらい増水してて、何の疑いもなく車道に入ってくるこの根性。ハッスンを見習えよ、バッスン。